13号の対応についてご連絡いたします。本日午後3時に避難所として秩父市役所、第一小学校、花の木小学校、西小学校、南小学校、小田脇小学校、原谷小学校、久奈小学校、高島小学校、太田小学校、影森小学校の体育館、渓流荘、吉田総合支所、大滝総合支所、荒川農村環境改善センターを開設しました。なお避難所には水や毛布など最低限の用意しかないということですので、各自準備をお願いいたします。また気象情報、前兆現象に注意し、心配な場合や危険だと思う場合は早めに避難してください。現在午後5時ですね、8月8日午後5時現在の台風13号の対応について